どうも、ゲストでした。ということで、本日はですね、またまた再コラボ。せーの、ボタンポギーやらかぶでーす。まあ、もうね、多分視聴者の方はね、みんなご存知かもしれないんですけれども、まあ、オタクで、はい、ブレイクダンサー集団。で、まあ、私たちが、まあ、今、ネレアさんね、彼女のネレアさんいないんですけれども、まあ、リア充国際バレーカップルバレーダンサー集団。含んできましたね。ネレアさんいないですね。残念ですね。ということで、まあ、相性がいいから、はい、そう、まあ、後で優しいからね。まあ、初めてコラボした時にもうすでにね、こうブレイクダンサーさんがこうバレエに挑戦するっていうのをもうねやったので、今回はですね、あの三大バレエの一つを、うん、一角白鳥の湖にやっていただこうかなと思います。じゃあ、そのまあ、レクチャーしていく前にですね、実際こうどれだけ動けるのかっていう、うん、本当は、締めたら次
ーの。で、スルーの時に、まあ、横を言えばこうかかと前にみたいな両方スイング、うわーすごいで、開いておくと、まあ、立った時にこうもうすでに開いてあるみたいな足が、うん、難しいんで、まあ、とにかくずっと開いてるみたいな。なるほど、逆に最高炎上だからね。ハイワイの皆さん、本当にすいませんでした。最初ちょっとボケようかな、真面目に迷わせた。ガチで真面目にやろうとしたけど。お？え？いい感じ。決まった。あれ？決まった。決まった。なんかいい感じだった。やった。なんか可愛いっすよ、なんか。やった。可愛い。やった。本気ですか。可愛いって。すごいね。はい。という感じで、今回はね、白鳥の湖、まあ4話の白鳥ということでね、まあ5話の白鳥で今日はやっていきたいんですけど、それぞれじゃあ1コメントずついきますけど。実際おじさんになってからでも始められるもんなんですか、バレエって。あ、まあ全然一応、あ、じゃあ、頑張ればじゃあいけるってことですか。頑張るね。あるんですか、教室にいそうっす。阿佐ヶ谷姉妹今幸せですか。それで言うと、トーシューズ1個僕持ってきたんですよ、たまたま。硬いんだ。でも、トカイさんとのね、コラボ動画上がるので、ぜひ、はい、チャンネル登録もチェックしてください。お願いします。
現地で最後の高評価とチャンネル登録お願いします。そんな感じでお願いします。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。僕たちはこの約5年、バレエを広めるためにこの動画投稿を続けてきました。After all these years, we are finally able to share with you guys our live performance. この第一歩を劇場まで足を運んで、皆様支えていただきますと幸いです。New move. This is not good for me. Maybe sideways. Maybe like... yeah.